簡単に勝てるだろうなって自分の感覚ではあるけど、そういう怪我が多いですよね今ね。だって大砲やとめっちゃ弱いんですよ、まあ、そう。藤井康雄のうっちゃり大相撲。千代の富士さんを辞めさせたんですね、本当に言うとね、うん、貴乃花に負けて千代の富士さんが辞めたわけじゃなくて、本当は最終的には、そうですね、貴闘力に負けて、なぜか世の中は未だに貴乃花、貴乃花。いや、それでいいんじゃないですか。悔しくないですか、それ。いやいや、全然、あの、やっぱりその時代のその流れってあるじゃないですか、大鵬さんがだから貴乃花に負けてとかって、そういうので、だから千代の富士がね、やっぱり貴乃花に負けてって言って、そういう風なその物語になるじゃないですか。まあ、同じ部屋の貴乃花は、まあ、後にまたスーパースターになっていくね、貴乃花だから、そうやって広い心で、今語ってるのかもしれませんが、いやいや、本当そうです。もうだって、もうだって17歳で重量上がる男ですよ。そうそう、それで、で小錦にちょっと変わったら勝てるよって言って、いやもうもうまっすぐ行きますとか言って言うような男には、それはもう横綱なるでしょう。まあそうですよ。最初からあの2人は横綱になるなというのは感じてました？ああ入ってきて。いやもう、おかみさんに、いやもうこの2人は黙ってても三役以上に上がりますよって言って、三役以上だったら大関も入ってるわけだから、まあ、大関までは入ってますね、はい、三役以上に上がりますよって言ったら、おかみさんが何、横綱2人になってもらわなきゃ困るのよってすげえ怒られましたよ、のりこさん。ああやっぱだからそれぐらいやっぱりこう気合が入ってましたね。ああ、でも特別扱いじゃないわけでしょ、そのおかみさんにしても。なんか特別なんですか、兄弟は。いや、それはやっぱ特別扱いにはなりますよ、それは子供だもんだって。もうしょうがないですよ。でもあの、稽古場で見ている師匠は厳しかったですよ。今かえって息子たちの方が厳しくやってた。それはしょうがないですよね、親方はしょうがない。やっぱもう相撲やってる人間とやっぱやってない、やっぱこう、やっぱそれはやっぱ可愛いね、子供はもうそんな同じように、そういう意味ではやっぱ違いますよ、一般の人だもん、おかみさんは。まあ、今でこそ分かりますけど、その当時はね、エコひいきばっかりしやがってとか言って思ってたけど、でもそこは違うと思いますよ。まあ今やね、親方高遠力関が自分の息子を、いや、ね、全くその通りですよ、まあ、ちゃんと、もうちょっとちゃんと育てるよとか言って思うけど、やっぱね、もっとこういう風な形にしたらもっと強くなるだろうとか言って代理に言ってもやっぱ分かんないもん、それは。今の、まあ、大竹親方に言うのは言うんですか、言ったら、俺だって一生懸命やってんだよとか言うからそれで一生懸命やってんのかとか言って、やってんだよとか言って喧嘩になりますの。ああ、そう。それ本当にやり合ったりすることもあるんですか。あります。あって、もうだからもうそれ以上言わない、言えないっていうか、言えないですね。息子たちにはお前こうした方がいいよとか、そういうアドバイスをしたりはするんですか。もう YouTube やる前はやってたら、やってたらパンとこう 2、3 から勝ち越したりとかね。うん、もうそういうのでこうちょっとしたことを教えたらガラッと変わってきたから、 YouTube をやりだしてからはもうやっぱり親子が縁を切ったみたいな形に。そうなんですか。もうだから一切、俺が YouTube で切ったから、だからもう電話もしてこないし、でやっぱもうダメなまあダメってはっきり言ってしまうから、やっぱもう、まあ、人はそれぞれいろんな考え方があるだろうから、あんまり言わないようにして、言えばもうこうやったら強くなるなっていうのはもうすぐ分かるし、あるんでしょ。ありますよ、心の中には。もうこう丹田を鍛えて、ほんでもう体もゴムのような形にして、いいとこいっぱいあるんだから、そのいいとこいっぱい活かせながら相撲取ったら簡単に勝てるよって、もうそんな、もう豊昇龍あたりと全然五分以上の戦いもできるし、もうどっちが大関上がってもおかしくないんだけど、そこはやっぱもうね、もう自分で考えてやるしかないですよね。うん、いや、いいじゃないですか、ちゃんと指導すれば、まあ、親父として本人が嫌でしょうね。嫌ですか。まあやっぱね、まあ、それするとやっぱり、やっぱ教会の人間ってやっぱりこう
下手な小さいやつ多いから、まあ、それはしょうがない。でも親子なんだから別に、ね、普通一般のあれは、うん、でもやっぱりそこはちょっと違うかなと。まあでも心配でいつも当然見てはいる。それはもうもちろんですね。いやまあ今ね3人の中では、まあ、相撲界に入った3人の中では一番上にいる王鵬という関取が、はい、あとここはもう頑張らなきゃ一番大事な時だと思うんですよ今、はい、時期としてね。そうですね。三役に上がれるかどうかというところまで来てるわけですから、だね、もう少し、いや今名前が出ましたけど豊昇龍とか、まあ、同じ世代の誠の伽藍もそうですけど、うん、世代同じような力士がちょっと上にいてね、うん、やっぱり簡単に勝てるだろうなって自分の感覚ではあるけど、うん、お前稽古してんのかっていうような感じになるけど、いや稽古はそれなりにしてんだろうし、何稽古してんで勝てなかったらなんかやり方が悪いのか、いや素質がないわけはないんですよね。あ、2、3場所前ですかね。いや先々場所ぐらいかな、急になんかちょっと変わったかなという場所がありましたよね。でも先場所またもう一つかなとかね。そう、いや相撲ってやっぱりこういろんな考え方あるんであれですけど、やっぱり教え方が一番大事なのかなと思いますよね。まあ、あの師匠親方の各部屋によって教え方も全く違ってたりね、はい、指導の仕方が違うんですけど、今の相撲界はどうですか、あの今外から見ていて、はい、生ぬるいところないですか、そういう指導面とかって。いやもう本当に稽古さえね別に厳しかったら いじめとかそういうことをする必要もないし、うん、まあ、自分らもそうだったんですけど、やっぱ親方がやっぱ預かるってことはもう朝から晩までちゃんと見とかないとダメですね。そうですね、うん、それできてないですね。もうゴルフ行ったりとか、うんうん、ねえ、まあ俺もそうだけどね、遊びに行ったりとかそんなことをするべきじゃない。もう親方がだから弟子を預かったら、まあ、四六時中ずっといろっていう感じだったですね。その点あの先代の親方はそれをしっかりやってましたね。先代というのはどの先代？自分の師匠高輪。ああ高輪さんね、はい、稽古場は必ず顔を出して、はい、で昼からはだから新弟子探しに行ったりとかは行きますけど、もう必ずいましたね。ほとんどいましたね。じゃあ指導者としてはもう一日中相撲のことを考えているような師匠だった。そうそう、もうずっと相撲部屋にたら5時からずっとイライラしながらタバコ100本ぐらい吸ってもうタバコ100本吸われたら、うん、自分吸わないからもう息苦しくなって死にそうになるんですけど、もうタバコ100本吸いながらでもずっといて、だからその辺はやっぱり尊敬しますよね。すごい なかなかやっぱりね、うん、そういう風にこうコツコツやっていけない人が多い中ですね。あの今、の相撲の世界を見ていると、はいね、ちょうど、まあ、力関の時代の平成の最初の頃と比べると、まあ、比較するのもあれですけど比べると面白くないんですよ相撲自体。平均して言ったらいいかな、いわゆるこう熱戦というかね、こっちもドキドキしながら見るような相撲が極めて少なくなってしまったかなという気が、消極的な話で申し訳ないんですけど、はい、なんかそんな思いはないですか。だからこうまあ怪我が多いですよね、まず基本的にね、まあ、それ、それで、まあ、怪我が多いってことはやっぱその怪我をしないための体力をつけないといけない、うん、怪我しない体勢にはならない、体勢になっても一発勝負で、うん、もうそういうふうなその怪我をするパターンってあるんですよ、うん、だからこう相手を呼び込んで叩くって言った時に相手は中に入ってそのまま膝乗っかって切り返して内側靭帯を怪我すとかね、まあ、叩かれて落ちた下の怪我っていうのは極力ないに等しいんですよ。まあまあ肩ぶつけて肩がひび入ったとかね、肩から落ちて鎖骨が折れたとか、そういうのはあっても、まあ、靭帯が切れてもその相撲生命を脅かすような怪我はないわけですよ、はい、
そういう怪我が多いですよね今ね。だからそういう怪我をしないためにはそういうその稽古の番数は、まあ、昔より減ってもいいけど、その周りのトレーニングって結構いっぱいあるんですよね、まあ、手首を鍛える、はい、膝を鍛える、はい、肘を鍛える、首を鍛える、そういうパーツパーツを1日30分ずつやったらもうあっという間に 4,5 時間になりますからね。あ、そうですね。だからそういう練習を、まあ、してもらいたいなと。稽古の番数は100番やる必要もないけれども、まあ、2、30番しっかりやって、あとはその周りのトレーニングをしっかりやって、怪我をやっぱ極力未然に防ぐようになってやってもらいたいな。それを教える親方がいないな。根本的に基本的な話ですけど、うんうん、でかすぎないですか体。それは感じないですか。だからやっぱそのバランスが悪いんでしょうね。いや、王鵬という関取もそうですけど、はい、そんなにでかくなくてもいいんじゃないかなという気がするんですよ、はい、そこまで。まあ、あの1人が大きくなり2人が大きくなりどんどん周りが大きくなると、それに合わせて大きくならないとやっぱり15日間戦う、まあ、耐え、そのうちでやっぱ体の大きさで負けてしまうような相撲があったりして、ね、でもあのすごいなと思うのは、あの今回入ったあの紀宝っていうんですか、ね、ええ、あのそうそう名前なんだっけ、川添君、はい、川添君なんかはもう筋肉が凝縮してますよね。ああ、いいですか、やっぱりいいですね。運動神経の塊みたいな体しますね。1m67cm、 公式上は 67cm、 111kg、はい、でも全然そんな小さく見えますけど、相撲自体全然小さい相撲取らないですよね、うん、もう打っちゃったり、あの、はい、釣り上げたりもしますもんね、はい、足の甲ひび入ってますけどね。そうそう、まあでもあんな相撲見てたらワクワクしますよね。でも周りがさすがに大きすぎて、はい、どうしてももう潰されてしまうようなね、はい、あの彼足腰よくて、また残せるところがあるから、残しながら回り込んだら、この前もそうでしたけど、はい、痛めてしまうような、はい、だからもう少しみんな小さいって変ですけど、体重制限を下じゃなくて上の制限してくれないかなと思うんです、いつも。あ、でもまあでかければでかいで、うん、筋力なければいいように相撲取れますけどね、うん、あ、相手がでかくても別に300キロはね全然可能性、うん、でもそのでかい人があの怪我をしたりするケースも多いし、はい、いや多いですよ ね。だからそれになると直すの大変ですよね。でしょう、はい、これあの、あ、この前ね、ゲストの静内さんの役の秘書夫人、はい、ね、彼なんかもやっぱ結局膝、はい、怪我してね、ダメだったわけでしょう。だからそれを考えるとそんなに大きくなくても、だ大きくなる前にどういうふうなトレーニングをするかの方が大事かもしれないですね、うん、飯食うにしても、うん、いっぱい食うのはいいですけど、うん、ちゃんと栄養価の高いものを食べて、うん、いっぱい食べて、うん、それを身にするように、身になるように、脂肪ばっかりつけるんじゃなくて筋肉をつけるような、あの食生活はね、だってこう食生活もだ相撲取り任せで全部相撲取り任せなんで、じゃあ相撲取り任せじゃなくてちゃんと栄養士がついて、なんとじゃあこれぐらいのカロリーなんだけど、だからもっとこう骨が強くなる成分をどういうふうに取るとか、バランスよく取って食べさせた方が絶対強くなるじゃん。3年後、まあ、その通りだと。カップラーメン3ラーメン食った3年間よりもちゃんと食生活取った3年間の方が力の強くなる差っていう歴然だと思いますよ。それはできてない。それは例えば日本相撲協会として各部屋にね、うん、そういう栄養士をつけるとか何かをするとか、そういう話も当然ないわけですもんね。ないですね、うん、だからそれがちゃんとできてないから頭固いし、俺一番最初もそれが一番最初の急務だと思ったんで、最初に料理人先入れたんですよ、相撲部屋に、はあはあはあ、そしたらもう大砲やったんに、うん、何これとか言って、相撲協会潰すかとか言って言われて、はあ、どういうことですか、いやいや何ですかとか言って、うん、相撲取りがやらなきゃお前、相撲取りがちゃんこ作らないとどうすんだとか言って、うん、修行に来てんだみんなとか言って、うん、いやいや修行は稽古だけでいいじゃないですか、はい、そういうもんじゃないんだとか言って、うん、でこう筋力トレーニングをしながらこうすり足やらしたりとかしたら、バーベルマンなんか持たすなとか言って、
もう絶対ダメなんだよとか言って、もう昔ながらの四股鉄砲で強くなるんだよ、強くなるんだよとか言って、もうそれ聞いて、もうじゃあもうそしたらもう俺必要ないですねとか言って、もうふてくされてもすぐバーッてはいはいとか言って、あ、それをもうそんなこと言わずに根気よくこうやってればなお良かったんだろうけど、そういう感じでふてくされてばっかりだから、それもももうダメかもしれない。大宝さんというまあ親父にはあんまりもう盾ついたりということはやっぱり難しかったですか。いや、もう盾ついたばっかりいましたよ。もう喧嘩ばっかりしてたらそれで、親だったらそれがダメなんだとか言って、そういうそのお前この野郎この関脇風情がとか言って、大横綱に向かってなんてこと言うんだとか言って、あ、そういうふうにやっぱりおっしゃるわけだ。言いましたね、あんまり俺がむちゃ、もうそんなもう今時もんなもんな古いんだよとか言って、関脇風情風情がこの野郎とか言って横綱まで行ってないくせにとか言って、うっせえとか言って、八百長して横綱なんても一緒なんだよとか言って、そうやって、はい、そんなことばっかり言いますよ、そうやって。何お前はその口答えしやがってって言って、まあ、太郎さんは正直ガチンコでずっと言ってた人間だから、そんなことだから俺がお前、まあ、それでみんなにその他の先輩の親方とかに怒られますよね。お前はそんなとか言って、顔じゃないんだよとか言って、顔じゃないってどういう意味で顔じゃないかはっきり言ってくださいとか言って、うっせえんだよとか言ってて、そんなことばっかりですよ。あ、そうなんだ。やっぱまあ親子ですから、言うことは言えたんですね、じゃあ。言います、むっちゃ言いますよ。でもあの言いまかすことはそう簡単じゃないんですか。いや、もう言いまかすことはできないですよね。もうそれで怒って、あーとか言って怒られて終わりですけど。まあ、あのね、一番きっと相撲界では一番近くにいた人でしょうから、いや、一番毎日、大砲親方と毎日言い合ってましたね。まあ機嫌がいい時は機嫌がいいけど、機嫌悪い時は機嫌悪いし、毎日、俺がいなくなってからもうすぐ病気して亡くなっちゃったけど、なんかもう毎日言い合う人がいなくなるとやっぱ寂しいもんかなと思って。それは確かにあったかもしれませんね。毎日こいつに任しちゃったら、もうとんでもないことになるから俺が生きとかなきゃみたいなとこあった。なるほどね。いや、そうでしょう、きっと。いや、もう俺が生きとかなきゃもうこれ何しでかすか分かんないよとかって思って、で、俺がいなくなってからですもん、もう1年2年でぽっくりちゃった。大宝さん亡くなったのはギャンブルのせいですよ、結局。本当に不眠にならなければ。ギャンブルということについては、まあ、趣味としてやっていたにしても、はい、あの親父は大宝さんは怒ってましたよね。もう毎日言ってましたよね。あのなあ、言って昔うち の, あのお姉さん の, あの子供で、あの結婚相手で天綱田っていう人もいて、その人はだからもう結局ギャンブルで身を滅ぼしたんだぞ、言って、だからもうそれ結局ね、俺のお金で、だからあそこの南で一等地でお店やってたんだぞ、言って、それも今だったらもう何十億もする金だと、言って、それもギャンブルで全部なくなったんだから、ギャンブルだけはやめてくれと、ほどほどにしてくれって、どれがほどほどの意味かわからない。確かにね。大宝さんは全くもうギャンブルということにはもう無縁な人だったんですか。たまに安い、みんなで業者さんとかと和気あいあいで、麻雀はもう頭の体操でやってましたけど、ギャンブルはしないです。馬券買いに行ったりとかそういうのは、もう絶対ギャンブルはしないです。そうなんだ。麻雀ちょこっとやるぐらいです。まあそれはやっぱり嫌がりますよ。いやいや、麻雀とかはこうやってると、だから俺も入って、でこう木村翔之介さんとかもいるわけですよ。で、大砲やとめっちゃ弱いんですよ、麻雀。そう、すごい弱いから。麻雀弱いし、麻雀弱いし、すぐ高い手作ろうとするから、俺もうあえてこう、まあ3回に1回はもう見逃すんですよ。あ、もう当たりなのに。あ、もう流れるのに黙ってんで、するする。で、わざとこうやってやってんのに、やっぱ木村翔之介さんとかはさ見てるんですよね。で、
木村庄之助さんが一周回ってそれで行ったら、それロンですとか言ったら、お前今親父のやつ見逃したろとか言って言われるんですよ、ね、それは言われますよね、はい、いや見逃してないですよとか言って言って、また親方もその気付かなくていいぞとか言って言われながらやってましたね。気遣ってたんだ。じゃあそういうところは、いや麻雀とかやってる時ものすごい気遣ってました、うん、それ何ご機嫌取ろうっていわゆる忖度のような、いやあんまりだってもうあんまりにもだから下手すぎるから麻雀しててむちゃくちゃするから、あ、うん、だからまあそんなにお好きではなかったんですか。じゃあその麻雀ということ自体もその大鵬さんは、そうですね、麻雀はちょっとできるみたいなレベルですね。ああまあルールがギリギリ分かるという、はい、チョンボもよくするし、あ、はい、まあじゃあそこまでね、のめり込むような麻雀ではなかった、はい、でもそうです、もう頭の体操で脳梗塞したんで、うん、ああそうか、そう、ね、頭の体操で、うん、お医者さんにちょっとやりなさいみたいな、うん、じゃあ暇な時にじゃあ麻雀でもやりますかとか言って、うん、いやもうなんか頭と指先使ったりするのもいい、はい、いいらしいです、ね、やりますかとか言ってやって楽しそうに、で最後みんなでご飯食べて、うん、でみんな帰る。なるほど、はい、いやいや、まあその大横綱とねやり合った結果、いつもそれもう懐かしいでしょ。でもそういう時がもう今や、もう懐かしいですよ。親方もうちょっと俺もね、はいはいって言っときゃよかったなとか言って今思いますよね。もうどうせだって俺ら長く生きることなんかないわけだから。そうですよね。俺が病気しない限りね。うんうん、いやありがとうございます。私のチャンネルで。まあ、一緒にこうやって話をさせてもらっただけで、いつ死んでももういいかな。無関係しませんよ。でも最近今の話だと藤井さんいくつになりましたか。66ですよ。66ですか。はるかに先輩ですよ。そうですよ、ね、大先輩ですよ。本当です、はい、でもやっぱり力関の現役の頃は力りがたかったな、はい、いや、本当ですか。怖かったな。よかった、まあ、でもそんな、なんか慣れないしいようなタイプじゃなかったですか。いや、そうですよ。こっちもね、あんまり話をすること自体がそんなに好きな人間ではないんです、はい、未だにいろんな人と話をしたりする、はい、だから自宅部行って、まあ仕事上なんか取材もしなきゃなんない、はい、行くんですけど、まあ近寄りがたい一人だったんですね。です、うん、まあ、これでちょっと近寄れましたから、そうですか。また今後ともぜひよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。